皆さん、群馬県知事候補者の山本一太でございます。今日がこの安中ではですね、最後の拠点ということになるんですけども、この地域がこの雨の中、本当に大勢の皆さんに駆けつけていただいてありがとうございました。他のところにも駆けつけていただいた皆さんも結構いるんですけども、本当に心強く、思っております。今日はですね、ずっと遊説隊、もう朝からですね、天野県議、それから柳沢市議、市議団の皆さん、自民党の皆さん、大勢の皆さんにですね、ずっと同行して、この遊説を支えていただきました。今回の安中選対はですね、お二人の地元県議に、入っていただきました。伊藤県議の方は今日どうしても来れないということでですね、いつもずっと応援していただいているんですが、今回は県議がしっかりまた時間があるということで来ていただいたということでございます。また岩井市長さんもですね、本当にお忙しいのに前回今回とわざわざここに来て、応援演説までしていただいたと、本当に嬉しく思います。岩井県議とはとってもうまくいってますので、安中市長とですね、県知事との関係、これはもう今までにないほど緊密でございますので、その点は皆さんぜひご安心をいただきたいと思います。私も岩井市長との関係はですね、これからも大事にしていきたいと思っていることもお伝えをしておきたいと思います。さて、今回のねポスター、ギター持ってるポスターなんですよね。で、皆さんこれいろいろ賛否両論あるかと思ったら、結構みんながいいじゃないかって言ってくれてるんですよね。このポスターね、いろんな意味があるんです。まず私結構ギター弾けるんで、それを自慢したいっていう気持ちもちょっとありました、正直言うと。はい、前橋で GBGB っていうね、非常に有名な福祉関係のロックフェスがあって、実は安中の人たちがこれ支えてるんですよ。安中の人たちがこのロックフェスを支えてるんですけども、そこに出て4000人の前で一応ギター弾いて、ちょっとパフォーマンスしてきたみたいな感じなんで、ちょっと音楽を愛する者としてっていうのもあるんですけども、ポイントのところはそうじゃありません。やっぱりですね、皆さんギターを抱えたポスターっておそらく知事選挙で使われたことは一回もありません。これね、初めてのことなんですよ。そもそも政治家のね、国政選挙でギターを抱えたポスターっていうのはおそらく過去に一回もありません。ここがポイントなんです。他の人を真似したってしょうがないじゃないですか。だいたいこんな素晴らしい安中みたいな地域がある日本で一番可能性のあるね、群馬県の地位なんだから、他の人が作るようなポスターを作ってもしょうがないじゃないですか。だからこの、実は私が、ギターを持っているですね、ポスターをですね、実は作らせていただいたということなんですよね。もう一つあります。皆さん世の中だいたい大変じゃないですか。国際情勢見てもロシア・ウクライナ情勢があったりとか、あるいは我々の毎日の生活だって大変だし、やっぱりみんな人間ってみんな悩みを持ってるじゃないですか。でもね、やっぱり足りないこと言ってても、やっぱり辛いことばっかり言ってても世の中良くならないじゃないですか。だから少しでもやっぱり明るい方向を見ようということで、やっぱり希望の持てるポスターにしたんです。群馬県の可能性無限大、そういうことで実はそのポスターを選んだということをまずお伝えをしておきたいと思います。そしてちょっとね、やっぱり先を考えてワクワクするようなことがあった方がいいじゃないですか。だから知事として地に足をつけたことはしっかりやっていきます。さっき市長さんに言っていただいたように、子どもの高校生までの医療費無料化、これ誰もできなかったことですから、これは群馬県が全国で一番手厚い制度ですから、相当お金がかかりますけども、財政再建もしっかりやってるんで、これは私が決断をいたしました。それから渋川のこの小児医療センター、小児医療の最後の砦、これもね、ずっと言ってたけどできなかった、お金がなかったからです。これも決断をいたしました。そしてこの間6月末に、ヤマト運輸と KDDI が社長が群馬県に来て、中長期的におそらく1000億円を超えるような、もっとになるかもしれませんけども、投資をするという協定も結ばせていただきました。企業誘致もね、それから外資を引っ張ってくる投資を呼び込むこともチキチッとやっていきますんで、今日はちょっとだけ最後に、なんとなくこう軽い感じの、少しこうふわっとした話をさせてください。皆さん、さっきね、岩井市長がメディア戦略の話をしました。岩井市長すごく頑張って記者会見をやられて、確かにあん中、で行われていることが結構情報新聞に載ったりして、私も嬉しく思ってるんですよね。やっぱりメディアと付き合うっていうのはとっても大事であって、
やっぱこう PR っていうものが昔は例えばどんな組織のね端っこにあったんですけど、今回はこれからは違うんですよ。やっぱり広報戦略っていうのはど真ん中になきゃいけないんです。かつては一番影響力のあったメディアは新聞だった。それが皆さんテレビにテレビが新聞に今取って変わったっていうのはよくご存じだと思います。政治の世界もそうですよね。ここ何十年かはね、映像を持ってるテレビが圧倒的な実は影響力を持っていたんですね。でもね、最近テレビじゃないんですよ。最近ネットなんです。皆さんテレビってね、60代以上の人は見てますけど、今20代の人はテレビなんか持ってませんから。30代もテレビ見てません。40代も実は視聴率下がってます。50代も下がってます。60代以上はやっぱりよく見てるんですよね。だからメディア戦略をしっかりやっていこうと思って、まあ、当選することができたらですね、今宇佐美さんっていう素晴らしいメディア戦略アドバイザーいるんですけども、まあ、テレビの方はですね、ちょっとこれを専門に対応する人を見つけてこようというふうに思ってます。それからネットの方ね、いわゆる SNS ってやつですよね。 Twitter とか TikTok とか聞いたことありますか？特に皆さんよく聞くのは YouTube。 これは実は新しいアドバイザーをですね、作ろうと思って大体見つけてきました。で、群馬県はこれからですね、映像の拠点にすると、クリエイターが大勢来て映画とかドラマがこっからどんどん出てくるような群馬県にしたいと、こっからヒット作が生まれるような群馬県にしたいと思うんですよね。そういう意味で言うと、岩井市長さんがあん中でいっぱいドラマのロケとか映画のロケ持ってきたいと、ロケ弁みたいのもやりたいと経済界が言ってるのと一致するんですけども、 YouTuber をですね呼び込もうと思って施設を作ったんですよ。 YouTuber が来て泊まれる施設です。 YouTuber ね、若い YouTuber お金ないから、そしてしかもいろいろ規制改革をやって YouTuber が発信できる場所もですね、いろいろと作っていこうというふうに思ってるんですね。で、皆さん今ね、大体ヒットする映画もドラマもそうなんですけども、何十人っていう、場合によってはね20人以上のね、実はシナリオライターが相談しながら書いていくんですよ。アメリカのドラマものすごくね世界的にヒットしてるんですけども、大体20人ぐらいのライターがどんどんリレーで書いていくんですね。でね、こういうことを群馬県で起こそうと思って、実は、クリエイターズキャップっていうのをやってね、まあ、有名なシナリオライターとか YouTuber とかもそうなんですけども、群馬県に来てもらう、すぐにね結果が出なくてもいいんですよ。群馬県に住んでもらう、あるいは群馬県に滞在してもらう、そこでいろんな映画とかドラマの企画を作ってもらう、こういう今流れを作ろうとしています。トキワ荘構想っていうんですよね。皆さんトキワ荘って知ってますか？あの亡くなった手塚治虫さんがいたトキワ荘、ここに手塚治虫を慕っていっぱい若い漫画家が来て、この人たちがその後のいわゆる漫画とかアニメの世界でリーダーになっていくんですね。群馬県トキワ荘構想っていうんです。で、こういうところにシナリオライターが来ていろんな相談をしていろんな作品ができると、それでもし一つヒット作が生まれると循環が生まれるんですよ。群馬県のロケで例えば一つ映画が本当にヒットすれば、そこから多分循環が生まれて、あ、群馬県に行けばいろんなことがあるなと、群馬県にはいろんなクリエイターが集まってるなと、群馬県にはいろんな YouTuber が来てるなと、いろんなシナリオライターが来てるなと、あ、群馬県からいろんな実は映画とかドラマが生まれるんだなと、そういう流れを作ることが大事なんです。 G メッセ群馬、これ改造いたします。すでに日本で最大のグリーンバックって言ってね、映画の CG を撮るためのグリーンバックの施設は日本最大のものを作ったんですよ。で、しかもね、あそこの1万人ホールにもね、実はクレーンが入るんで、この私があんまりかっこよくないし頭も良くないんですけど、圧倒的なセールス力を持った私、よく喋るでしょ。群馬県のセールスやらせたら私の右に出る者いませんよ。東映、東宝、松竹、ネットフリックス、ずっと回ってきたんだから、こういう人たちと交渉してですね、いっぱい連れてきますから、映画を作る人、映像を作る人、ドラマを作る人、いっぱい連れてきますから、そうやって群馬県を面白いところにしてきませんか。そしてその中でこの安中ってとっても実はね、ロケ地としても価値がありますよね。観光資源もある。安中でそんなことが起こったら面白いじゃないですか。そうやって今までの知事が考えもしなかったことを実現していく、そうやって経済のパイを増やしていく、経済のパイを増やして
そのお金でしっかりと福祉も充実をさせていく、それを次の4年間にやらせていただけないでしょうか。皆さんよろしくお願いします。とにかく選挙偉いことになっちゃって、誰も知りません、誰も知りません。群馬県知事選挙があることなんか誰も知りません。だけどここから今岩井市長頑張っていただいて、もう減ってるんですけども、あんなかは前回に比べて減ってるですね、数が少ないんですよ。前回はね、参議院選挙と一緒だったから 48%、 普通知事選単独でそんなことないんだけど、今度単独で、しかもですね、みんな私が勝つと思ってるんですよね。だって情報新聞が普通ね、最初の土日で知事選挙ってね、世論調査やるじゃないですか。で、大体序盤の情勢っていうのがあるのにやってないもん。無駄だと思ってるんですよ、やっても。これじゃあ誰も行くわけないです。でこのままだと投票率3割切ります。ぜひ皆さん助けてください。安中の皆さんに助けていただきたいんです。そして安中で本当に少しでも投票率、得票率を上げていただいて、投票率上がらなくてももちろん大事にしますけど、でも上がってたらいいじゃないですか。なんかこう見返した時にすごくいいじゃないですか。ぜひ皆さん力を貸してください。あと4年間しっかり頑張って、岩井市長とも連携して、安中と群馬を面白い場所にさせてください。心からお願い申し上げまして、雨そろそろ止んできましたけども、私の最後のお訴えにしたいと思います。今日は本当にありがとうございました。ご清聴いただきまして誠にありがとうございます。それではここで山本一太候補者の必勝を願って劇を執り行いたいと思います。劇は自民党安中支部青年部幹事長でございます、帯方和弘様、よろしくお願いいたします。はい、あ、すみません、お願いいたします。自民党安中支部青年部幹事長の帯方と申します。皆様と共にここ安中市から群馬県全域に届くような気持ちで頑張ろう参照を行いたいと思いますので、よろしく、はい、よろしくお願いいたします。それではご準備をお願いいたします。傘を差している方もいらっしゃいますので、拳だけ突き上げてください。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。山本一太候補者の2期目の当選を期して頑張ろう、頑張ろう、頑張ろう。ありがとうございます。どうもありがとうございました。以上をもちまして群馬県知事候補者山本一太の